この前は両手を使って一つずつの音を鳴らす時の音のバランスの取り方について練習しました。という練習をしましたが、今日は片方の手を使って2つの音を重ねて鳴らす時の音の強さのバランスの練習をしたいと思います。まずソーの音に1の指を置いて、いつものようにブラーンとして一番弱い音でソーを鳴らしてみましょう。そしてそのお隣の2の指でラを少し強めに、弱い音を鳴らすときには鍵盤の深さがここからここ1センチのところに音が鳴るポイントがあるので、その1センチ下をそーっと触る感じ、そしてそのもう少し強い音を鳴らすときには1センチよりも深いところに音が出るポイントがあるなと思って、そこをスピードをつけて打つ感じです。いつまでも押すのではなくて、スピードをつけてパンと打ったらすぐに力を抜く。弱い音と強い音、このバランスを一緒に打ってみます。はい、そしたらまた一番弱い音でいい形にしてやってくださいね。そして3の指でシの音をまたはっきりと打ってみます。弱い音とはっきりした音、それを同時にやってみます。同じ強さで弾くとこっちが勝ってしまいます。下の音が強く聞こえてしまいますので、そして4の指までもやってもいいですが、少し弱いと思いますので、まず1の指にミの音、5の指で高いドの音を鳴らして、この6度綺麗ですからこれでいきましょう。1の指をそっと鳴らして1センチ下をちょっと触る感じです。高いドをはっきりと打つ、その時にチョップにならないように指の先で弾いてください。これは変わり番号、弱く強く弱く強く、そして手でこう手首で振り落とさないように指の力で、いつものようにこう指トレ動画でやったように5の指トレで出てきましたね。テクテク歩くように、それを同時に打ってみます。綺麗ですね。1の指と5の指を同じ強さで弾いてしまうと1が勝ってしまいます。この音が強すぎますね。これはそっと、たくさん練習してそのことができるようになると、いろんな曲がとても綺麗に演奏することができるようになりますよ。